い、ということで今回もやっていきたいと思います。さあ、ってことで進んでいきますか。こっちの方向でいいよね、きっと。誰なんやろ、あれ。へいへいへい、長いブリッジを渡るからよ、さっさと自転車をよこせよ。奪った自転車でジムチャレンジャーを追いかける、つまり妨害してやるのさ。なんて無茶苦茶な、なんかお医者さんみたいな感じ、手術中みたいな。そもそもあなたたちロトムを連れていないでしょ。そこのジムチャレンジャーさん、彼ら自転車泥棒です。私を助けると思って彼らをやっつけてください。とんだとがっちりである。おお、なんか普通にスッと泣いてったけど。自転車泥棒じゃないぞ、借りてジムチャレンジャーを追いかける&疲れさせる。だがお前はポケモン勝負でボコボコにして邪魔してやる。なんかむちゃくちゃやエルダーの下っ端が勝負を仕掛けてきた。二人同時でかかってくればいいのに、わざわざ一人ずつの戦いのため変に時間が長引くが、やはり下っ端は下っ端なりの弱さだった。お前のように強すぎるジムチャレンジャーがいたらあの人が勝ち上がれない。もっともっと困らせるぞ。いや、それはなんかそのね、あの女の子のことを侮辱しているんじゃなかろうか。あなた素晴らしいです。それにポケモン図鑑を持ちならロトムもいるわけですね。よろしい、エール弾なんかに奪われるならあなたに自転車をプレゼントいたします。やった、自転車移動ができるようになった。いいですか、ロトムはモーターをとてもとても愛していますよね。それはもうモーターがついている機械の中に入るほどにね、ということから考えたのです。自転車にもモーターをつければロトムは入ってくれるのではとね。はあ、物は試し、あなたもロトムと一緒に自転車を満喫してください。さあさあさあ、あなたもロトムと一緒に自転車に乗ってください。ロトム自転車、なんだそれ。電動自転車的なものでしょうか。ポケモンのロトムがモーターに入ったことでターボができるようになった自転車。へえ。マニュアルを読みますよ。ロトムとの自転車に乗るならプラスボタンかマイナスボタン。さあ、レッツサイクリング。それだけ。確実に PL4 に引っかかります。うわ、なんか急に格好まで変わった。超スポーティーな格好になったんやけど。そんなになったよお姉さん。いや、特になんもないっすお姉さんもいい迷惑である。光よる筋力の羽、ポケモンに使う道具、ポケモン一匹の攻撃の基礎ポイントをちょっと上げる。トレーナーかな。エール団って何なの。誰かの応援のために他の人の邪魔をするなんて、サポーターとしてレベル低いよ。まあそれを本人に言ってあげてよ。なんなんやろ、あの建物。遠くに見えるナックルシティのスタジアム、金マウスプで戦うんだな。へえ、ナックルシティっていうところなんや。今なんか光った。瞬発の羽、羽いっぱい落ちとる。ポケモンに使う道具、ポケモン一匹の素早さの基礎ポイントをちょっと上げる。あれかな、なんか、あの、タウリンだとかそういうのと同じような。汚いな。それ以上近づいたら俺と勝負だぞ。いや、別にいいけど。お互い草バッジを持つジムチャレンジャーなんだ。ビシバシトレーニングするぞ。定期的にトレーニングさせられるんやね。ポケモンは増えた ?3 匹のまんまやないかい。しかも進化もしてないし。さあ、ウール相手、どうかな。ジムバッジを手に入れた強さ、俺たちのチームにぶつけてみろ。二度蹴り。はい、一発。ごめんね、ウール。さすがだと、タイプの相性をバッチリ理解しているんだな。まあ、書いてくれてるからね。青ガラス。青ガラス前持ってなかったことない？あ、てか進化したんか。入れ替えるわ。ここはパルスワンで行くね、私。よし、行くぜ行くぜ。いいね、かわいい。かわいい。よし、ほっぺスリスリで行け。大きくなってもほっぺスリスリしていく。あ、しかし微妙な感じやね。まあでも相手に攻撃は出させんようになったけど。はい、スパーク、いいね。さあ、そして猿乗りか。
進化してる。バチンキー。どうしよっかな。草タイプよね。ということは、この辺使っていこうかな。方法じゃ弱いかな。波動棒でいこう。ゆっけー、波動棒。最後の一匹になっても慌てちゃいけないんだぞ、俺。バチンキーってどんなの？あ、なんか、2本になった。持ってる木の枝がなんかちょっと形も変わった？バチンキーだけに太鼓の町になったのでは。よし、ここでフェザーダンス。俺たちの本気エネルギー、シゲルグリーンのグラスパワー。しかしあんまり効かないからね。波動棒フェザーダンス。あ、攻撃技じゃないのねこれ。攻撃技じゃないのね。なるほど。可愛いっちゃ可愛いんかな。バチンキー、よくわからん。ブサイクではないよね。やがったー。よっしゃ、一発。急所に当てるとはお前の本気やばいぞ。ごめんねー。おお、一気に4匹もレベルが。ヌイコグマレベル21、ホウホウレベル21。ホホは新しく神通力を覚えたい。神通力？エスパー系？どういう技？見えない不思議な力を送って攻撃する。相手をひるませることがある。ほうほう。どうしよっかな。まあ、じゃあ体当たりを忘れていこうか。はい、これで体当たりの使い方をきれいに忘れて新しく神通力を覚えた。パルスワンレベル26、ラビフットレベル32。いい感じ。同じ草バッジを持ってるのにお前の方が強いのかよ。しょうがない。やったー、ホウホウレベルアップからの進化。おや、ホウホウの様子が。まあ、ホウホウね、ダイマックスの勝負のやつやったけんさ、最初からレベル20あったけんね。おめでとう、ホウホウは夜の族に進化した。やったー、嬉しい。夜の族のデータが新しくポケモン図鑑に登録されます。夜の族フクロウポケモン。特殊な作りの両目はわずかな光さえあれば暗闇でも昼のように見える。まあ、フクロウってそんな感じっていうよね。強くなったよな、ユナ。俺ももっともっと鍛えるぞ。ありがとう、そのおかげでホウホウが進化したよ。お、元気のかけら、嬉しい。よーし、水タイプのジムリーダー、ルリナさん待ってろ。私も頑張ろう。さあ、ゴーゴー。あ、なんか光った。精神の羽、やっぱり羽だらけや。どこかで羽のむしられた鳥がいそうである。ポップもこういうのちゃんと見つけて拾っていけよ。ふふ。もったいないやん。抵抗の羽、ポケモンに使う道具、ポケモン1匹の防御の基礎ポイントをちょっと上げる。ほら、めっちゃパワーアップアイテムある。また精神の羽。ん？あれはポケモンよね。視力の羽、ポケモンに使う道具、ポケモン1匹の特攻の基礎ポイントをちょっと上げる。なんかすげえふわふわ飛んできたけど。なんなんやろ、これ、綿頭かな？そんな名前のポケモンはいません。あー、綿頭がやった。綿頭がやった。あんな感じで現れるんや。へえ。ニトロチャージ。もしかしたら違うポケモンかと思ったけど、まあ持ってるからごめんね。お、波動棒レベル27。やった。よーし、ってことで、どうも。ポケモンのいいところを伸ばす。悪いところはあまり見ない。それはどうなん？悪いところも見てそこを改善してあげた方がいいんじゃない？ポケモンブリーダーのトシコが勝負を仕掛けてきた。悪いところを見ないトシコは、ポケモンの相性の悪いところも見ないので、あっさり負けた。できないことをくよくよするより、できたことを喜びたいよね。うんうん。お、スペシャルアップを3個。戦闘中のポケモンの特攻を大きく上げる道具、引っ込めると元に戻る。
あれはゲッ、ん？カモネギか、あれは。なるほどね。ふんふん。どうも。ここだけの話、私ポケモンにお仕事をして立ってもらってる。まあそんな人いっぱいいるんじゃないかな、この世界。OL のタカ子が勝負を仕掛けてきた。お、OL さん。何をどう手伝ってもらえようんやろ。しかもグレッグルにである。おお、グレッグル。グレッグルは何系？悪系かな。ってことは何が効くんやろうな。全くわからねえわ全くわからねえわ。夜のズク、エスパーが効くかな。いっけーい。へ、効果がない。よし、ここで念力どうや。やったー、効果抜群。そっか、悪にはエスパーやね。オッケーオッケー。お、まっすぐはレベル26。私よりお仕事ができる。ポケモンより強いトレーナーね。まあそりゃ仕事とバトルは関係ないからね仕事で行き詰まったらポケモンに慣れてもらってるの。そういう手伝い？かわいいなお得な掲示板。オーラをまとっているポケモンは少し強かったり、倒した後にワットを落としたりします。これをオーラポケモンと言います。たくさんポケモンを捕まえるほどオーラをまとったポケモンは出現しやすくなるそうです。あ、なんかワイルドエリアでなんかスーパーサイヤ人みたいなオーラをまとっとるポケモンは確かにおった。たまーにバウタウン着いた？もしかして。おー、到着バウタウン。港町か。なるほど。まあ水系のポケモンを扱うジムリーダーがおる町って感じやね。パルスワンが活躍するかな、ここでは。バウタウン、市場やレストランに、お、市場市場かな、市場やレストランに多くの人が集まる港町。うんうん。ってことでちょっと回復しとこ。なぜガラル地方だけでダイマックスができるのか、マグノリア博士も分かってないんだ。何かしら地形や気候が関係しとったりするんかな。みんなが預けたポケモンを見てると僕ドキドキするんだ。なんで？変な癖のある大人にならないか心配である。ローズ委員長がガラルを発展させたと言っても大げさではないんですよ。まあそんな感じっぽいよね。なんか企業もでかいみたいやし。こんにちは、ポケモンセンターです。あなたのポケモンを休ませてあげますか？はい、お願いします。だいぶみんな成長したな。でかくなったな、全体的にお預かりしたラビフトたちはみんな元気になりましたよ。またのご利用お待ちしてます。ほい、ということで今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。まったねー。どうしよう、預かり屋さんに預けたポケモンたちはこの街をクリアしたぐらいの時に見に行ったらちょうどいい感じかな。